よろしくお願いします。株式会社無限アップの取締役 CFO の丹治と申します。よろしくお願いいたします。同じく無限ナップ COO の柴川と申します。よろしくお願いします。はい。本日お招きいただきましてありがとうございます。こちらの画面にアウトラインの方を書かせていただいているんですけれども、まず当社の説明の方をさせていただきまして、あと軽くそもそもベンチャー企業ってどういう会社なのかねっていう説明をさせていただきまして、ワークショップメインのお題の方ですね、入っていかさせていただきたいと思っておりますと。で、今回のワークショップではどのようなことをやるかっていうのをまず最初にご説明させていただきたいなと思ってるんですけれども、ここにある一つ一つの机ですね、が会社になってですね、で、その自分たちの会社がベンチャー企業に何か新規企画を提案するとしたら、どういう提案になるかねっていうところを、ワークショップとさせていただきたいと思っていますと。なので、皆様一人一人がですね、自分の会社の社長であり、新規企画の提案を持っていく一担当者となって、どういう提案であればベンチャー企業に刺さるのかなっていうような、ワークショップをやるイメージでおりますと。はい。で、私もこちらにいる柴川もですね、スタートアップ、ベンチャー企業で働いて、10年くらい経つわけですけれども、日常的にこういう新規企画の、推進みたいなことはやっておりますので、一定程度知見はあるかなと思っております。なので、ネットで検索して出なかったりとか、本に書いてないような、実際、いろいろあるけど、こうだよねっていうところを、雰囲気をお伝えしていくと、実際皆様が手を動かしてこういうことをやられるときに、すごくショートカットできるのでいいんじゃないかなと思っております。はい。まずちょっと概要なんですけれども、そもそも、ベンチャー企業とか新規企画を提案するときって何をしないといけないのかなっていうと、ここの5つなんですね。この5つを押さえてないと、ちょっと変な提案を持っていってしまうというような感じになりますと。でまず1つ目は、イシューの特定ですね。そもそもどういう問題意識を持って、提案を持っていくのかというところがとても大事かなと思っていますと。問題意識ない提案で持っていってしまうと、何の提案なのかよくわからないねというところになってしまうかなと思ってますと。次に、迅速な情報の収集ですね。今回1時間くらい1時間ちょっとくらいしか時間がないと思うので、かなり急いで情報を収集しないといけないかなと思ってますと。で、同じ情報を見ても、人によって分析の仕方って全然違うんですよね。レベルが高い、レベルが低い、いろいろあると思いますので、そこは頑張っていただきたいなと。で、戦略立案も本当人によって全然違いますと。で、最後、プレゼンテーションも、気合がある人、気合がない人、いろんな人がいらっしゃいますと。そこら辺ですかね。実際ワークショップしながら、自分が実際に社長になってやってみたらどんな感じになるのかなと。そういうところをですね、体感していただけたらいいかなと思います。なんか補足ありますか？はい。次に行かさせていただいて、ここから先は実際にワークショップの前段みたいなところに入っていくんですけれども、ワークショップで皆さんが提案を持っていく会社の説明をさせていただきます。実際提案を持っていって営業を獲得すればお金がもらえることもあると思いますし、実際社会に出たらそうやってお金をもらっていく人もたくさんいらっしゃいますので、ぜひこんな感じでやるんだな、こういう感じにこういう提案を持っていくんだなっていうところで考えてみていただけたらなと思います。まず会社の紹介なんですけれども、代表取締役 CEO 伊藤翔吾と書いてあります。経歴をまず見ていただくとですね、エンジニアの人なんですね。なので、皆様から見た場合は、エンジニアの人が社長をやってる会社に提案を持っていくんだな。まずそこですよね。基本的にとっても大きい会社だったら別ですけど、100人、200人、300人とか、1000人未満くらいの会社であれば、結局社長が GO っていうか、ノー GO っていうかがほぼ全てだったりしますので、まずどういう、人が代表をやってるのかっていうところを見るのはとても大事かなと思っていますと。で、これが柴川ですね。で、こっちが私ですと。で、他に6名、役員がいるんですけれども、執行役員も含めて、この6人の執行役員が、そうだね、GO だねっていうふうに言わないとなかなか企画って進まなかったりするんですね。で、弊社の場合はそういうことないんですけれども、会社によっては、新規企画が来て、
進めたいって言ってる人がいるけど、じゃあまあやらせてみればお手並み拝見だねみたいな感じで、しらけてしまっている人もいたりしますので、まずここのメンバーを落としに行かないとなかなか新規企画って、まあ、一般的には進まないのかなというふうに思っていますと。はい。何の会社っていうところなんですけれども、何の会社でしょうか。一言で言うと、クリエイティブかけるテックの会社ですかね。はい。はい。クリエイターとかなり一緒に仕事をしてるんですけど、代表の伊藤がエンジニアということもありまして、単純にこう、制作だけではなくて、テックを活用して、どんどんクリエイティブを広げていきましょうという感じの会社ですかね。はい。おそらく皆さんソーシャルゲームやられる方多いと思うんですけれども、ソーシャルゲームの中に入れるイラストですね、こちらに関してはかなり広範に弊社が手掛けているものが多くてですね、おそらくそこのジャンルに特化すると国内で一番大きい会社じゃないかなと思っていますと。で、私たちの会社の理念っていうところなんですけれども、特にベンチャー企業とかの場合だと人をまとめて同じ方向に向いて走っていってもらわないといけないので、ミッションっていうものを持っている会社が多いと思いますと。で、このミッションに反する、新規企画とかっていうのは基本持ってってもあまり通らなかったりしますので、そもそもどんなミッションで動いてるのかねっていうところを、見ていくのはいいかなと思います。弊社の場合は作るを作るというところをミッションに掲げています。なんか補足ありますか？大丈夫ですかね？はい。ビジョンに関しては、総合デジタルコンテンツメーカーと。デジタルコンテンツに関するものを全部手掛けていくぞという志でやっておりますと。で、会社が創業してから10年ほど経っているんですけれども、創業メンバーは4人ですね。なので本当にここの一つの机に座っている4人とかと、人数規模は同じで、その4人が、面白そうだね、なんかやってみようっていうところで、最初はスターバックスか何かで1年間くらい仕事をしていて、でそこから、どんな感じで成長されたんですか？ワンルーム、なんか東新宿にあるボロボロのビルのワンルーム、よくある話ですけど、そのビル入って、そこから徐々にお金を調達して拡大していったって感じですかね。はい。はい。私もその東新宿のワンルームの次くらいの時に行ったことがあるんですけれども、あまりにもビルがボロボロすぎてですね、エレベーターが止まる時にものすごい揺れるんですね、ドカーンって。なんかちょっと信じられないような、こんな綺麗なビルではなかったような記憶がございますと。今は社員が、直近だと300名くらいおりまして、その先、その中にいる人たちがさらに外の人を使ったりしますので、大体1000人1500人くらいが毎月稼働してるんじゃないかなと思っていますと。で、先進的な企業を目指してというところなんですけれども、95%が今在宅勤務、フルタイム在宅勤務をしています。ここになんか RPG のマップみたいなのがあるんですけれども、これがオフィスですね。ここの中をうろうろして、話したり、ミーティングしたり、部活やったり、そんなことをやっていますと。なんか補足ありますか？ちょっと2枚ぐらい戻った方がいいですか。2枚戻る。無限ナップの多分資料、もうちょっと前かな。もう一個前。無限ナップの説明資料読んでないっていう人が、読んだの5人ぐらいでしたっけ？もうちょっと具体的に無限ナップの説明、この後ないですよね。ないです。ないので、ちょっと説明すると、クリエイティブかけるテックで、いろいろこう、商材を扱ってますと。で、もともと創業のタイミング、2枚目言ってもらっていいですか？さっきのこう、はい。これがいいですね。一番初めは、それこそ2011年9月ぐらいに、ここでなんか、自社ゲーム、レキシロムファンタジーとエアエイジをリリースと書いてあるんですけど、一番初めはそれこそ、皆さんって何歳ぐらいですか？ 20 歳ぐらい？ 20 歳前後ですか？10年前なんで、ちょっとわかるかちょっとわかるんですけど、DNA さんとグリーさんが、もう一番絶好調ぐらいの時で、もう携帯ゲーム、それこそガラケーでポチポチするゲームが一番流行ってましたと。で、それまであんまりゲームって、それこそ、今でいうコンシューマーゲームみたいな据え置きがやってたんですけど、こう、携帯ゲームがすごい伸びていて、それこそ、開発期間とかが各社さん、3ヶ月ぐらいでしたっけ？もうシステム自体はもう本当に簡単なもので、もうみんな出すのがその、今の基本になってるガチャガチャカードゲームガチャガチャみたいなのがすごい流行ってまして、システム簡単、みんな参入できるしかも儲かりそうっていうので、とにかく大量に参入してくるんですけど、みんなカードイラストが逆に描ける人が足りなくなってきたので、
我々がゲーム作ってる時にも、カードイラスト描ける人いないねってなって、みんな授業が止まっちゃうんですよ。で、そこでじゃあちょっと我々はこのゴールドラッシュでみんな金掘りに行ってるタイミングで、まあそれこそツールハシとかデニムじゃないですけど、これからどんどんデジタルデバイスが増えていく中で、この携帯ゲームのバブルはいつまで続くかわからないけど、クリエイティブをデジタルで消費するっていう行動はこれからもどんどん伸びていくよねっていうところで、じゃあ我々はイラストレーターさんとかクリエイターさんを集めて、ゲーム会社とかに向けて、イラストであるとかデジタルデータを売っていこうっていうので、2011年ぐらいの、9月前後ぐらいから自分たちでゲーム出したんですけど、その途中から、もうイラストとかを売っていこうって言って大きくピボットしたっていうのが元々のスタートですと。で、そこから、ゲームが、スマホになって 3D に進化したりですとか、それこそ今ですと当然のようにこう動画広告みたいなのが、Twitter とか Facebook とかインスタでも流れてきますけど、当初は静止画の広告ばっかりだったところ、これから動画広告が流れてくるよねっていうところで、まあじゃあ次動画のクリエイター集めて動画を作ろうみたいな感じで映像に進出したりとか、結構こうデジタルクリエイティブをイラストから始まって徐々にこう枝葉として広げてきているっていうのが、このずっと流れですね。で、その途中でセーブポイントってさっき SARS って説明がありましたけど、企業様向けに、クリエイティブの管理ツールみたいなのを提供したりですとか、逆にもともとは我々って、企業からクリエイティブを受けて、うちが、登録しているクリエイターさんと一緒に、仕事をやっていくっていう流れだったんですけど、もう直接クリエイターさんを企業に紹介するっていう、特に人材事業みたいなのも最近では始めてますと。で、なんかここだけ、一個だけ煙突町モデルって具体的に名前出してますけど、それこそ吉本さんにいた西野さんと、プペルの、イラストとかをうちがガーってチームで作ったりもしてましたよっていうのが大きな流れですかね。はい。はい。はい、そんな感じでございます。はい。ここも説明しますか？そうですね。で、広がっていって 3D とか動画とか、あとはこうお客さんから仕事を受けて回すだけじゃなくて自分たちでもコンテンツも伝えるっつってこう小説漫画投稿サイトとかもやったりとか、あとはクリエイターさん向けに事業を展開したりとかっていうのもやってます。はい。そうですね、出版事業もかなり軌道に乗ってきていて、まあ、ここはサイトって書いてあるんですけども、実際に紙の本とか、紙の小説、紙の漫画とかも、まあ、毎月出版していますと。まあ、もしかしたら、お手元に取ってもらったこともあるかもしれないですと。特に最近はそれこそ皆さんも読まれてるかもしれないですけど、アプリのランキングとかでももともとゲームが上位だったのが最近はピッコマさんとか LINE 漫画みたいなのが上位に来てて、Webtoon って言われるような、もともと日本にはあまり馴染みのない立て込み漫画みたいなのがかなり普及してきてると思うんですけど、もともとクリエイターがいたので、次最近 Webtoon みたいな事業も相当引き合いがあったりとか、自分たちで作ろうみたいな話もしてますね。はい。当初描いてた通り割とゲーム以外の流行りになっても、クリエイターを抑えているので、割といろんな事業に展開できていますよというのが、割とうちの強みだったりはします。はい、ここら辺どうでしょうか。はい。どうぞ。はい。ですね、まあ、そんな感じで、クリエイターがたくさんいるというところで、まあ、デジタルコンテンツをたくさん作れますというような会社になっていますというところですね。で、ここら辺にあるのが、まあ、3D チームの、まあ、制作の実績です。ちょっと古いですね。ちょっと古いですね。はい、2D チームの方の制作の実績はこんな感じですけども、まあ、これもちょっと古いですかね。まあ、NDA ってあるんですけど、ノンディスクロージャーアグリーメントって言って、私たち受託の会社なので、どのタイトルをやりましたみたいなのはですね、言っていいことと言っていけないことがあるんですね。で、なんでかっていうと、ゲーム会社は株式会社無限アップに発注しているっていうのがお客様の秘密なんですよね。クリエイティブが欲しいなら無限アップに発注すればいいじゃんって他の会社が気づいちゃうので、まあ、そこも含めて私たちは受託しているというようなところでございますと。我々としては、このタイトルやりましたよっていっぱい言いたいんですけど、お客さんからすると無限ナップがそれやりましたっていうと、逆に他の会社からうちに発注してきて、価格が上がったりとか、逆にうちの仕事断られるかもっていう思いがゲーム会社さん側にあるので、結構言っちゃダメっていうのがかなりあります。そうですね。はい。はい。おそらく皆様も社会人になったら、守秘義務とか、こういうとこあるんだよみたいなことはかなり口酸っぱく言われて仕事をすることになるんじゃないかなと思いますと。はい。
で、こちらセーブポイント事業部っていうふうに書いてあるんですけれども、セーブポイントはですね、先ほど先生からご説明があった通り、SaaS って呼ばれるものです。で、SaaS って何かっていうとですね、月額課金型のクラウドのシステムを売ってると、大体 SaaS っていうふうに呼んでいたりするんですけれども、なんで最近 SaaS が取り上げられがちかというと、単純に儲かるからですね、めちゃくちゃ儲かるんですよ。なので、SaaS やってる会社っていうのは、とにかく短期的には大赤字を出してもいいから、売り上げを上げると。そうすると、何年かすると信じられないくらい儲かる。これがSaaS と呼ばれるビジネスモデルなんですね。はい。先ほどガチャみたいな話があったんですけど、ゴールドラッシュみたいな状況が、ここ1年、2年くらい、来ていますというような状況です。弊社の場合は SaaS なんですけれども、特にゲームのクリエイティブに特化した SaaS を扱っておりまして、先ほど作るっていうことをずっとやってきていたんですけども、社内に管理システムがありまして、それを外販しているというようなものになりますと。ここに図があるんですけれども、クリエイティブの制作って非常に煩雑なんですね。メールとかではとてもやり取りができなくてですね、例えば納期が遅れているのかどうかわからないとか、Adobe の、Photoshop の立ち上げがいちいちめんどくさいとか、そもそもどれが最終版だかよくわからないとか、これってお客さん OK もらってたんだっけ、この人って実はもう退職していないんじゃないっけ、今の担当者は誰なんだっけ、そこら辺がもうとても複雑になってくるんですけれども、それがシステムを入れることで、一気通貫でできてしまうと。そんなシステムとなっていますと。ここら辺は細かいのでいいですかね。ゲーム業界ではかなり広範に使われているようなサービスになりますと。で、さらなる飛躍を目指してというところですけども、いかがでしょうか。えはい。ちょっともう一個戻ってもらっていいですか。はい。そうですね、SaaS の話、セールポイントの話でいくと、もうボーカルっていうのも結局あれなんですよ。うちの事業でいくと、それこそ、この普通のクリエイティブって、ソーシャルゲームのいいところって、毎月のようにキャラクターが追加されることなんですよ。なので、例えば動画とかの CM 作った場合って、1本作るって、それで次発注もらえるか分かんないじゃないですか。なんですけど、例えば、さっき言った新しいカード追加されますっていうので、毎月毎月ずっと課金されるんですよ、お客さんから信頼が得られると。とはいえ、それで結構収益が安定するっちゃ安定する。とはいえクリエイティブなんで、いや、ちょっとこの子の顔違いますねとかって、修正が結構大変だったりとか、安定はしてても、結構毎回人が動いて大変なところ、SaaS の場合は、割とツールが一回入っちゃえば、もうずっと、特に文句も言われず、ずっとお金が課金され続けるので、うちとしてもかなり収益基盤が安定するっていうので、うちとしては、セーブポイントで結構しっかり収益基盤を作りつつ、クリエイティブを結構広げていっているという感じですね。で、これから先の10年でいくと、やっぱりこのセーブポイントっていうのが今我々のかなり軸にありますので、ここでしっかり収益基盤をでかくしつつ、クリエイターさんの働けるような環境、どういうのが今後流行ってくる、それこそ最近メタバースとか言われたりしますけど、メタバース領域が流行るのであれば、そこにしっかりとして、クリエイターさんが働けるような環境を作っていったりですとか、Webtoon が伸びるのであれば Webtoon にチャレンジするみたいなことを、できるだけ打率高くいっぱいやれるように、しっかりした基盤を作っていくっていうのが、割と日本軸でやっていることですかね。はい。そうそう。一番最初、こんなワークショップやりますよって言ったと思うんですけど、この会社に提案を持っていくっていう、そんなページになっております。はい。で、ちょっとここで一歩ステップバックして、そもそもベンチャー企業で働くってどういうことなんだろうっていうところをちょっと軽くこちらで図示させていただきましたと。世の中には非常に大きい会社もあれば、中堅規模の会社もあれば、小さい会社もありますと。で、ベンチャー企業っていうのは、そもそもどんな感じの会社かっていうと、一言で言うと、新しくできた、技術革新によって新しくできたマーケットを一気に取りに行こうとしているっていうのが、ベンチャー企業ですね。で、一気に取りに行くためにお金も大量に使うので、ベンチャーキャピタル様からお金を出していただいて、その、出していただいたお金を10倍、20倍にして返すと、そういうミッションを持っているのがベンチャー企業でございますと。なので、来年10%くらい成長してればいいかねとか、そういう感じではなくて、もう信じられないくらいべらぼうに成長しないといけませんよと。そんなバックグラウンドがあるのがベンチャー企業でございますと。で、大企業とベンチャー企業っていうふうに、書かせていただいたんですけれども、ベンチャー企業はですね、先ほど申し上げたような、定義ですね。いろいろ定義があるんですけれども、世の中に大きなインパクトを残すことを目的にしておりますと。
で、どんな人におすすめかというとですね、いろいろな業務がやってみたいとか、猛スピードで成長していきたいとか、あと、猛スピードで成長していく経営陣と、一緒に働いてみたいとか、そんな人におすすめの会社です。逆にですね、まったり仕事したいとかいう人は、あまり向かないのかもしれないですけども、どうですかね。まあ、大企業でもめっちゃ働かせるとこありますけどね。そうですね。ものによると思いますけど。はい。ちなみにもともと銀行員だったと思うんですけども、はい。めちゃめちゃ働きましたか？でも銀行の場合は拘束時間は長くないんですよ。時間がここまで絶対終わんないとダメなんで、短時間でめちゃめちゃ、この時間まで絶対締めないとダメで、デッドが決まってるんで、その拘束時間長くないですけど、ベンチャーとかの場合はもう別に徹夜とか二徹とかでやったり始められるじゃないですか。なんで猛烈に働いてるというと猛烈に働いてますけど、でも、お昼ご飯とか食べずにめちゃめちゃこの時間にやんないとっていうのは銀行にもありましたよ、割と。はい。なるほど。私も会計事務所に行ったんですけど、結構大きめな会計事務所だったんですね。で、ベンチャー企業に転職してきて、なんか、一つだけこれは言えるなと思ってるのが個人的にはあって、やっぱりやりたくない仕事やらされるのってめちゃストレスなんですよね。拘束時間の多い少ないに関わらず、もうこんなことやりたくないなみたいなことやらされるのは嫌なんですけど、ベンチャー企業の場合は、やりたくなければやらなくてもいいというか、その無駄だなと思ったらやらないので、そういう意味では、主体的に自分たちがやるべきことをやっていけると、そういう意味で言うと、おすすめ、そういうのが好きな方にはおすすめできるんじゃないかなと思っておりますと。どうなんですか、皆さんは。なんか皆さん起業したいとかっていう思いがあるような方が多いと聞いてますが。なんかあれですかね、すでに起業されてる方もいらっしゃるのかもしれないですけどね。はい。いきなり起業しようとか、じゃあ一回ベンチャー行ってからしようとか、一回大企業行ってからしようとかっていうのは意外と人それぞれですけど、なんか皆さんイメージしたりします？どうですか？目があったけど。まだ。全然就活とかはまだなのか。1年生？じゃあまだですね。はい。進めさせていただきたいと思います。ちょっといろいろ書かせていただいたんですけれども、巻きで活かさせていただきますと、会社の成長が最優先ですよとか、新しいことをやる会社なので、それをイニシアチブ取ってまとめていく人間が必要ですとか、あと積極的に挑戦していかないと、新しいことはできない。誰かがもう作ってしまったビジネスでは大きく成長できないので、新しいことをやっていきますと。そのような環境があるのがベンチャー企業ですと。はい。で、そろそろちょうどいい時間ですかね。そろそろワークショップの時間となりますというところで一区切りさせていただきたいと思います。ありがとうございます。じゃあ、お題も一緒に言っちゃいましょうか。はい、わかりました。お題の方を今から投影させていただきますと。まとめさせていただきますと、クリエイティブの制作会社に皆様は提案を持っていくことになりますと。で、さらなる飛躍を目指して成長したいと思っている会社さんですと。で、テクノロジーを中心にクリエイティブを作っている会社さんですというところですね。で、一番最初冒頭に、投影させていただいた5つの手順っていうものがありますと。これは行動の指針みたいなものになってまして、これがお題ではないんですけども、これの方針に沿って、アクションされると、実際皆様が社会人になられた時とかに、提案を持っていくときに良いのかなと思いますと、1、2、3、4、5、イシューを特定して、情報を集めて、分析して、戦略を練って、プレゼンをするという、この5つのステップですね。はい。で、お題を出させていただきましたと。はい。取締役会で新規事業のプレゼンをしましょうというふうに書かせていただきました。あなたは株式会社無限アップに新規企画を提案することになりました。素晴らしい事業アイデアを思いついたので、役員を相手にプレゼンテーションを行います。条件を満たした事業を考え、プレゼンをしましょうと。で、条件の方がこちらに投影されています。条件が4つですね。1つ目がミッション、ビジョンに合致していること、作るを作るというところですね。2つ目が既存事業と顧客または使用技術が被っていること
こちらバックグラウンドの考え方としては、アンゾフのマトリックスってご存知かと思うんですけども、顧客または使用する技術が重複していると、ビジネスっていうのは当たりやすいって言われていて、どっちも被ってないと、かなり高確率で失敗するというところから、このような条件を付けさせていただいてますと。多分知らないと思います。はい、すみません。なんて説明したらいいでしょう。僕も知らないです。知らなくても大丈夫です。近接領域から攻めていこうっていうような発想ですね。はい。で、3つ目がですね、最初の3年は赤字にしましょうと。4年目に損益分岐点を超えましょうと。で、5年目に累積損失を一掃できるようにしましょう。まとめると、大きく掘って大きく伸びる事業を作りましょうと。なので、ちっちゃく黒字出していくみたいな事業はあまり想定しておりませんと。で、4つ目、イシューの設定が説明できることですね。はい。この条件を満たした上で、プレゼンしていただくものが、2番のところに書いてありますと。で、こちら、パワーポイントは用意してあるので、そちらを埋めていっていただく形になるんですけども、1が市場の規模ですね。こちらの後ほど説明させていただきますけども、タム、サム、ソムと言われるのが一般的にありますと。で、2番目に事業概要とバリューチェーン。で、3つ目がユニットエコノミクス。4つ目が差別化ポイント、中期事業計画、あと活動内容というふうにまとめさせていただいておりますと。これ実際に使える内容になってますので、この通りに埋めていっていただけると、それっぽいものができるぞという感じになっておりますと。すごい。お二人にってことですね。取締役二人にそうですね。提案するってことですね。これ、あれですか、パワポじゃなくて、ホワイトボードでも大丈夫ですか、今日。はい、全然大丈夫です。はい、OK です、OK です。なんか、ありますか、渋谷か。これ全部やるの大変じゃないですか。ちょっとだいぶ全部やるの大変そうな気がするけど。どれくらいの規模感でやるかは、ちょっと回りながら共有させていただければと思ってるんですけど、大体1行、2行くらいでいいかなと思ってます。ポイントが押さえてあればですね。だからみんなそれぞれチームで事業計画考えてると思うんで、それをその無限アップさんと提携じゃないけど、してよりビジネスを大きくするために、この2人 CFO と CEO に提案してみるということをちょっとやってみたいね、今日。で、だから、でも最低限このタムサムソムとか、その辺はちょっと市場規模とか市場の成長性とか、そこら辺はちょっと調べて、提案、内容に盛り込むということはしましょうか。ね。じゃあ、この説明を軽く、させていただきたいと思います。で、タムサムソムって皆さんご存知ですかね。とても大事な概念で、基本的にこれがないと資金調達ができないっていうようなものになってまして、事業をやるにあたってとても大事ですと。で、一個ずつ説明させていただきますと、タムっていうのが最大の市場規模。で、サムっていうのがサービス可能で利用可能な市場規模。で、ソムっていうのが実際に獲得可能な市場規模ですね。で、具体例として Airb のこと書いてあるんですけども、タムが世界の宿泊市場規模。で、サムっていうのが格安ホテルかつオンライン予約の市場規模。で、ソムっていうのが実際の Airb の市場規模ですと。なんかちょっと複雑ですかね。タムサムソム知ってる人いる？今。知ってる。2年生は知ってると。で、これじゃあ例えば何ですかね。ものすごく近い例でいくと、じゃあカレー屋さんでタムサムソムを考えてみると、例えば最大で取ろうとすると、世界の穀物の消費量とかがタムに持ってこようと思えば持ってこれると思いますと。で、サムっていうのが、とはいえ先進国の、軽食のマーケットくらいがサムだとすると、ソムっていうと、本当ここら辺でカレー売ろうとすると、ここら辺のカレーの証券とか、それくらいがソムになってくるよねと。そんな表現もできると思います。でも逆にあまりにも先進的すぎてないですみたいな。それこそメタバースとかってどんなもんかとか、それこそうちだとなんか VTuber とかの市場に参入するときって多分 VTuber がこれからどんだけ伸びるかとか別にこれ表せようもなかったっちゃ表せようないんで。そうですね。このタムサムソムをどう持ってくるかっ
っていうところが、かなり腕の見せ所というか、簡単にググって出ないよっていうところが、ポイントですかね。仮で置いてもらってもいいかもしれないですね。切り方ですね。逆にここが具体的に出ないけど、なんか皆さんの感覚値で、これからこういう市場が伸びそうみたいなところの情熱があれば、それはそれで面白いなと思いますけど、我々の知らないような、最近こういうの流行ってますとか、そんなんがあればかな。もう一つ、ユニットエコノミクスっていう聞き慣れない言葉があったんですけども、こちらもご説明を事前にさせていただきます。これはですね、販売における最小1単利値の収益性というふうにまとめていますと。で単位は様々で1顧客1アカウント1個とか、いろんなパターンがあるんですけども、例えばリンゴで考えると、60円で買ったリンゴを100円で売ったっていうと、100-60で40ですね。で、これがシステム販売になってくると、結構長くてですね、一度販売すると、10年使用されますと。1年間で100万円もらえますと。で、カスタマーサポートとサーバー代で年間15万円かかりますと。お客さんの獲得には300万かかりますと。っていうと、100-15万かける10年が収入になって、そこから獲得費用の300万引いた550万円が、ユニットエコノミクスだねというふうな表現になりますと。ユニットエコノミクスでちょっとまさに昨日の夜面白い話が、面白くないのかな、メールが来てですね、うちの会社が使ってるサービスが止まりますっていうのがあって、結局ユニットエコノミクスが、ね、成立してなかったんですね、その会社さんは。で、成立するだろうというところで資金調達して事業を大きくされてたんですけども、結局成立してなかったので、会社を清算しないといけないと。つきましては11月末までに筐体を送り返してくださいっていうようなメールが突然来たりしまして、やっぱここら辺リアルに突き詰めておかないと、どこまで行っても成立しないものは成立しないので、やっとかないといけないねっていうようなところのものになりますと。無限アップでもやってるんですか？ユニットエコノミクスの計算は。事業計画作るときは基本的、新規事業のときは基本的にみんな必ず。では、説明するべき内容は一旦全部説明できましたので、実際のワークショップの方に移っていきたいと思います。自分たちの班で出たのは、まずタム教育の市場規模は、2兆6997億1000万。サムが、プログラミング教室、こちらは子供向けのプログラミング教室で175億、7900万。で、ソムは1年間で 1%、2年間で 2%、3年間で 3%、4年間で 5% です。で、自分たちの取り組みとしては、学校の先生とかでまだプログラミングとかができる先生っていうのは少ないと思うので、自分たちがプログラミング教室を作って、でその資料とかを学校の先生に提供するのと、小学生にもプログラミングを教えたりするっていう取り組みをしていくっていう考えであります。以上です。私たちが発表するのは、CU です。就職率 0% を目指す全員が個人クリエイターになる大学です。で、タムでまず調べたのが、進学するか就職するかで、まず進学率が 72%、それから専門家スクールに行きたいっていう人が 16.4% いました。で、最後のソムなんですけど、クリエイターの専門職大学っていうのが本当に少なくて、こういうとかないので、まだ市場規模が未定です。で、この大学の特徴とかメリット、差別化を話していきます。まず専門職大学なので、大卒がゲットできます。複数のコースを用意して、動画、アニメーション、イラスト、3DCG など、それから大学のサイトに授業での制作物だったり、個人の制作物、こちら後で話すんですけど、商用利用可のものを乗っけて、道の駅とかに置いてある野菜みたいに、私が作りましたって感じで話してあげると、それから企業からインターンとか依頼が来ます。で、インターンっていうのはこの専門職大学で必須なので、ここでもしっかり単位が取れます。で、半年に一度クリエーションプロジェクトを実行して、他の専門学校と一緒に共同で業界のプロに審査をしてもらいます。このように発表の場をいろいろ作ってあげるってことは、大学という規模の大きさを利用することであり、これはここでしかできないのかなと思います。
た、学費についてなんですけど、普通がだいたい240万円かかるんですけど、さっきの個人制作のところが商用利用なので、そこで個人の発表から企業さんが利用したりとかいうことで引いて、人によってはプラスの収入になるかもというところがまた、学生でありながら、かつ、こういうふうに稼げるという人も魅力の一つだと思います。以上です。自分たちのやる事業と提案する事業としては、無限アップさんが持っている既存のアニメキャラクター、イラストであったりのキャラクターを持っている服っていうところに焦点を当てて、それを NFT でメタバース世界で売るということを提案します。ホワイトボードに書いてるのがすごい少ないんですけど、タムとしては、メタバース市場は2028年に80兆円ということと、サムとソムに関しては、既存というか、今存在してない市場ということで、算出することが難しかったです。で、ユニットエコノミックスに関しても、ここで、NFT として一定ものとして売るのかというのと、あとは、その親和性という部分を担保するために、例えば1万円で何人でも買えるっていうものにするか、最初は1万円で NFT と売り出して、その二次流通のロイヤリティを受け取るかで、だいぶ変わってくるので、ここも算出するのが難しかったです。差別化としては、既存の売り方、これからの伸びる市場に当てて販売がしていくっていうところと、すでにいろんなアニメ、キャラクターを作っていると思うので、そこの即地のキャラクターを保有しているところが差別化として大きい部分だと思いました。活動としては、開発にまず1年間であったり、だいぶ要すると思うんですけど、そこから、現在で言うとサンドボックスだったりがメタバース市場というか土地としてだいぶ伸びていくっていうのが予想されているので、そこを確保しつつも開発していき、2年、3年で販売し、後にその NFT の技術だったり、メタバースのところに技術がないところの制作会社だったりとコラボすることによって、そういったノウハウを提供することでも存続していくのではないかと考えています。以上です。自分たちは廃棄される服を使ってイラストレーター本人が描いたキャラの服をプレミア価格で売るっていう事業を想定しました。で、これは、イシューとしては服の廃棄率が高いで、何パーセントだったっけ ?69% ぐらいの服が廃棄されてるっていうので、これをイシューに設定しました。で、タムはアパレル業界で、サムはリユース市場、で、ソムはグッズ系で立てました。で、この廃棄される服を使ってっていうので SDGs にも貢献しているため、そのブランドのイメージ向上にもつながるのかなと思ってます。で、ユニットエコノミックス、この1万円がプレミア価格で服を販売するので1万円にしました。1着1万円で、3000円はそのイラストレーター側の手元に入るお金で、4000円がその諸々の雑費、保管費やその廃棄の服を買ったり、あと権利的な面でもの諸々の費用で、1万あたり3000円を想定してます。で、差別化ポイントとしてはイラストレーター手書きでプレミア価格で月1でキャラクター新キャラが出るってことなので、そのキャラクターもそのグッズとかで手書きで書いていったら継続的にサービスできるのかなと思って。で、中期事業計画、売上こんな感じです。すいません。こんな感じです。こんな感じで想定しました。で、はい、こんな感じです。以上です。こんにちは、ゼラニウムと申します。私たちは AR の用いたカードゲームを開発しようと考えています。こちらがカードゲームの市場となるのですが、タムが1兆1950億円、サムが1222億円、2億4000万円、ソムが10億円となっております。差別化としましては、デジタルオンリーのカードゲーム、アナログオンリーのカードゲームはそれぞれ存在するのですが、デジタルとアナログを掛け合わせた融合された AR を用いたものなどは、今のところ市場に入れていないことから、こちらを差別化としています。収益予想としては、1年目はマイナス6000万円ほどとなってしまいますが、売上を10倍にすることができれば、4年目には黒字になるという計算になっております。収益モデルとしては、活動内容ですね。活動内容はカードの販売、AR のシステム開発とメンテナンス、ゲームバランスの調整。1年ごとの活動内容としては、新機能の実装や新しいカードの開発を想定しております。
カードゲームにおいてデザインはとても大事な要素の一つになっているので、デザインや AR で利用する 3DCG の受託としています。以上です。私たちは、VTuber の教育事業というものを考えました。世界の教育と YouTuber の、市場規模は1600兆円です。日本では2兆74億円で、私たちが、採算する、利益は約2億円となっています。事業内容としては VTuber の方に、教育をする、ビデオみたいなのを録画して、でそれで通信制などの学校に配布をして、利益を得るような形です。差別化ポイントとしては、一般の教員の方たちが、授業をするよりも VTuber がやるというところで差別化ができると思っています。5年化計画は、1年、1年から3年に関しては関東で実施する予定なんですが、4年から5年では全国にわたって配布することによって、黒字に転換することができると考えています。以上です。私たちは地方自治体に向けた VTuber サポートビジネスを行いたいと思っています。今、VTuber と地方創生っていうのは結構成長市場であって、結構狙い目の市場だと思うんです。で、3D キャラ、VTuber を作るために 3D キャラだったら580万、配信機材だったら18万。で、地方自治体って言っても、東京1人だけだったらなんか面白くないんで、東京2人っていう仮定して、各都道府県に各2人と仮定した場合94人分、それを VTuber を作るとなると5億必要になります。で、これが1000人あたり1500円、4000人で10万円っていうのも、ネットの記事であった大体の売り上げなんですけど、これを計算していくと、この売り上げになるんです。で、この5億を取り戻すためには4年目あたりで5億は取り戻せるかなという予想できます。以上です。私たちのイシューとしては、会社がイラストとサウンドそれぞれを別々に発注するので手間がかかるというところです。そのため、サウンドとイラストを両方いっぺんに受注できるように、サウンドクリエイターを、企業で雇うっていうことをすればいいんじゃないかなと思いました。で、音楽市場全体なんですけど、音楽市場全体なので、だいぶ大きな数字になってますが、このようになってます。で、私たちが取れる場所、ゲーム、アニメ、映画、広告の音楽制作というところが取れるのではないかなと。すいません、ここだけちょっとデータが出なかったんですけど、ちょっと、そうですね、どれぐらいかわからないということになりました。で、音楽市場全体はこの通りになってて、で、6割がストリーミングになってます。で、そうですね、ゆくゆくはストリーミングとかも、制作した音楽をストリーミングでパッケージングして、サントラをストリーミングで流すみたいな感じで、ストリーミング市場にも参入できるのではないかなと思いました。で、事業概要は先ほど言った、ミュージックの、サントラの、クリエイターを雇うというところですね。広告、イラストと一緒にパッケージングして、売っていくということです。で、差別化は会社がイラストとサウンドをまとめて、受注ですね。受注できることが可能ということになります。すみません、ユニットエコノミクスは1曲あたり10万円もらって、収益がどれぐらいになるかっていうのが出せませんでした。で、最終的なんですけど、目標として、イラストもやってるので、アイドルユニットを作って、2次元のアイドルユニットを作って、曲も作って、ストリーミングとかでじゃんじゃん流して、無限アップさん所属のアイドルユニットっていうのができるんじゃないかなと思いました。以上です。はい、志村ホールディングスです。よろしくお願いします。私たちが考えたリンクポイントというものです。で、あんま時間がなかったので、こちら適当なんですけど、タム90兆円が、メタバース市場ですね。で、サムがユニティの売上高から求めて、ソムがランチェスタ戦略より、こちらの金額で、市場、経営の、これはもう結局適当なんで、あれですね。で、COO が怒ってます。時間なかった。で、じゃあ、事業概要についてなんですけども、今、問題点として、無限アップさんは、事業の柱となるものが、セーブポイントしかないということなので、その新しいものを考えました。それが一つの問題点であって、で、その事業に対しての問題点は、メタバース市場なんですけど、今、そうですね。ごめんなさい。セーフポイントさんは、2D の、クリエイターなんですけど、これは 3D クリエイターの、セーブポイントにしようと思っています。
で、セーブポイントを、これを、で、今、問題としていろんな仮想世界があるんですけど、それがつながってないというところで、これを例えば今後メタバースとして、仮想空間で、仕事用の仮想空間が生まれたときに、そちらの中にセーブポイントの VR 版を導入して、管理していこうというものです。はい。で、今後、メタバースは増えていって、仕事が増えていくと思うので、そこにセーブポイントを導入してあげることによって、できるようになるんじゃないかと思ってます。もうちょっと説明があれです。で、よりスムーズな創作を実現するという目標になります。お願いします。柴川氏。私からですか。はい。私は、はい一番良かったのは、何でしたっけ、ゼロニウムさん ?AR カードゲームお、ゼラニウムゼラニウムだっけおーゼラニウムチームの AR カードゲーム。握手、みんな。おめでとう。はい。ちょっと時間も足りない中で、まずそのタイトルも含めて、まずビジネスモデルがパンと分かりやすかったかなっていうところと、かつ発表も、数字もしっかり詰めた上で流れるようにしっかり簡潔に発表してよかったなっていうところですと、ただちょっと1点残念なところで言うと、タムソムで一気に市場が縮小しちゃったので、そこはなんかもうちょっと、ビジネスプレゼンではったりもちょっと半分重要だったりするので、そこはもう今後夢も含めてこんだけでかくなりますよぐらいの感じで、結構デカめの数字見せてもよかったかなとは思います。はい。はったりね。はったり大事ですね。結構風呂敷を大きく広げるっていうのが重要かなと思います。はい。はい。はい。単事賞。私の方からも、はい、発表させていただきます。ちょっと私の1位と2位、ちょっと考えたんですけども、2位、時点の方に関してはですね、最後に発表したメタバースのプラットフォームを考えてくださった左奥のチームですかね、を私の方は2位だと思いました。リンクポイントね。リンクポイント。で、こちらに関しては、実行可能性はちょっとだいぶ疑義があるんですけども、すごく、イシューから、こちらが提示したその、考え方のフレームワークみたいなものに沿って考えてくれたんだなっていうところで、そう、2位に該当するのかなっていうふうに、捉えさせていただきました。で、1位の方に関しては、私、柴川と相談していないんですけども、同じで、5番目の AR のカードゲームのチームさんかなと思いました。で、こちらに関してもやっぱりこちらが提示しているフレームワークに沿いながら、かつそのアウトプットの方まできっちり詰めてこれた。かなり短い時間でよくここまで詰めましたねっていう感じになったので、実行可能性も高そうというところで1位というふうに判断させていただきました。で、ちょっと全般的なところに関していくと、本当に10代で、この、フレームワークに沿って、ちゃんとアウトプットがここまで皆さんできるんだな、どの班も本当に素晴らしいなと思って、とても驚きましたという感想です。はい、素晴らしいと思いました。今日ちょっと大学院生向けに内容を、私、大学院の方がいらっしゃるのかと思ってですね、大学院生向けに作ってしまったんですけれども、本当に内容的にはちゃんとできていたのではないかなと思います。ちょっと難しいですよね。タムサムソムとかね。数字のところを調べたりとか詰めるって割と難しいし、ビジネスアイディア考えると楽しいと思うんですけど、割とやっぱりこの市場規模とかってバカにしちゃいけなくて、特にもし自分たちが優秀で、ある程度事業で成功しちゃった時に、とはいえ市場規模がちっちゃいところで成功しちゃったなって時の方が一番後悔が大きいと思うので、自分たちが成功できると思うのであれば、やっぱりできるだけ市場規模がでかいところを狙っていった方がいいかなと思います。あとグループで最後の自分たちの会社のシェアというか一番下のところどうやって決めたらいいかみたいなの結構あったと思うんですけど、その辺はさっき言ったちょっとはったりじみたのは結構必要、そうですね。もう間違いなくお金を集める、これから成功させるっていう意味においては、割と現実的なことばっかり話しても誰も夢見ないので、しっかり夢見させるように風呂敷、大風呂敷広げて、ここまで行きますって言って、でかい数字を出していくっていうのは、間違いなく重要な気がしますね。はい。本当に例えばデジタルコンテンツ界のトヨタになりますとか、そういうですね、全く無茶苦茶なことを言っている人もいたりするんですけども、全然その人が言うとリアリティがすごくあるとか、確かにおかしくなさそうだって感じさせる何かがある人がプレゼンをすると、とても聞く人に刺さるっていうことはあるかもしれないですね。それはもしかしたら
CEO って呼ばれる社長がやらないといけない一番大事な仕事かもしれないですね。はい。この、あれですか、あとそのタムサムとか、ユニットエコノミクスみたいなフレームワークは、投資家さんとか、大人の企業の人が、分かりやすいロジックというか、って感じなんですかね、そうですねワードとかも。はい。そうですよね。はい。必ず聞かれる内容ばかりが今日、厳選されてピックアップされているので、ここら辺が即答できるようになっていて、確かにそうだね、そうだねっていうふうにくっついているものが事業計画としてあると、とても良いんじゃないかなと思います。ありがとうございます。大学院生レベルですかね。ですね。じゃあ最後、お二人から一言だけ、なんか全体の、感想でも何でもいいと思うんですけど、いただいていいですか。はい。はい。今日は授業に参加させていただいて、私も大変勉強になりました。ありがとうございます。なんて言ったらいいんですかね。授業にゼロから取り組むことを01って言うんですけども、なんか01のすごく新鮮な気持ちに、なった気がします。で、会社って本当に最初サークルみたいな規模から始まることって本当この机に集まった3、4人みたいなところからどんな会社も始まっていくので、こういう感じでやっていくんだなっていうのが、経験もしかしたらできていたら、とても良い時間になったんじゃないかなと思います。今日はありがとうございました。ありがとうございました。じゃあ、拍手しましょうか。谷さん、ありがとうございます。本当にお忙しい。じゃあ、柴川氏を。はい。今日は参加させてくれてありがとうございました。皆さん、大学1年生ということで、ちょっともうこの段階で起業を考えてるっていうのは、割と個人的にもかなり期待してしまいますし、もしかしたらこの中から、確率的に言うともう本当一人出るか出ないかぐらい大成功する人が出てくるかもしれないし、大成功はせずともやっぱり4、5人ぐらいはしっかり事業を立ち上げるっていう子たちが出てくるぐらい、それがもしかしたら少ないって思うかもしれないですけど、本当にそれぐらいの確率のところに起業とかってなってくると思うので、これから大学3年間であるとか、在学中企業みたいなのもこれからあると思いますし、それこそ企業環境でいくと、我々が10年前に起業した時よりもお金の集め方とか多様化してたりとか、それこそ我々の時って1億集めればすごいねって言われるところが、今って別に10億集めても普通だねみたいな感じなので、桁感もどんどん上がってますし、これから4、5年さらに上がってくると思いますので、皆さんどんどん頑張って大起業家になっていただけるといいかなと思います。頑張ってください。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ、拍手で。